置き配。一人暮らしを始めて半年ほど経った頃から注文した覚えのない荷物が玄関前に置かれるようになった。最初に届いたのは小さな段ボール箱だった。宛名には私の部屋番号が書かれていたが、名前は知らない女性のものだった。送り主の記載はなく、伝票にも雨に濡れて文字の大半がにじんでいたため、配達会社に問い合わせようにも連絡先がわからなかった。前の住人宛てだろうと思い、管理人へ渡した。管理人は宛名を見た瞬間に少し黙り、この部屋にその名前の女性が住んでいた記録はないと言った。それでも回収してくれたので、その時は部屋番号の書き間違いだと考えた。数日後、同じ大きさの箱がまた置かれていた。今度も宛名は同じ女性だった。箱の底はひどく濡れ、持ち上げると中で硬いものが転がった。管理人に連絡したが不在だったため、玄関の外へ置いたままにして仕事へ出た。夜に戻ると箱は消えていた。ところが部屋へ入ると廊下の中央に同じ箱が置かれていた。玄関には鍵をかけていたし、窓も閉まっていた。箱の上には濡れた足跡が一つだけ残っていた。気味は悪かったが、何が入っているのか確認しないままでは落ち着けず、台所からハサミを持ってきてテープを切った。中に入っていたのは古い目覚まし時計だった。小さな丸い時計で、針は午前2時13分を指して止まっている。裏面には黒い汚れが付着し、側面には女性の名前が彫られていた。宛名と同じ名前だった。捨てようとしたとき、時計の裏から折りたたまれた紙が落ちた。紙には私の部屋の間取りが書かれていた。玄関、台所、浴室、寝室。手書きの簡単な図だったが、家具の位置まで現在の部屋と一致していた。寝室の隅には赤い丸があり、その横にここから見ていると書かれていた。反射的に寝室を見た。赤い丸の位置には背の低いクローゼットがある。扉を開けても服と衣装ケース以外には何もなかった。その夜、目覚まし時計をゴミ袋へ入れ、玄関の外へ出した。午前2時13分、ベルの音で目が覚めた。時計は枕元に置かれていた。針は動いておらず、2時13分を指したままだったが、内部から鳴り続けていた。止めるために持ち上げると、時計の下に新しい紙があった。今度は寝室を描いた図で、ベッドの上に横たわる人間と、クローゼットの隙間から覗く黒い顔が描かれていた。私はそのまま部屋を出て、近くのホテルへ逃げた。翌朝、管理会社に事情を話し、部屋の中を調べてもらった。窓や玄関に侵入の跡はなく、クローゼットの内部もただの壁だった。ただし、壁紙を剥がした奥から細い引っかき傷が何本も見つかった。その日のうちに短期間だけ友人の家へ泊まることにした。必要な荷物をまとめて部屋を出るとき、玄関の外に3つ目の箱が置かれていた。宛名はもう知らない女性ではなかった。
私の名前が書かれていた。箱は大きく、両手で持っても重かった。開けずに立ち去ろうとしたが、箱の中からスマートフォンの着信音が聞こえた。自分の携帯を確認すると、手の中にあるのに鳴っていない。箱の中で鳴っていたのは古い機種のスマートフォンだった。画面には動画が一つだけ保存されていた。再生すると私の部屋の玄関が映った。カメラは室内から玄関を撮影しており、少し前の私が荷物をまとめ部屋から出ていく様子が記録されていた。私が外へ出た後も映像は続いた。数分後、クローゼットの扉がゆっくり開いた。中から髪の長い女が這い出してきた。顔は黒くつぶれて見えなかったが、手には目覚まし時計を持っていた。女は玄関まで進み、扉のすぐ内側に立つと、カメラへ向かって顔を近づけた。そこで初めて顔が見えた。私と同じ顔だった。映像の中のそれは口を開き、音のない声で何かを言った。何度も見返し、唇の動きを読んだ。次は中に置く。私は箱をその場へ落とし、友人の家へ向かった。それから1週間、何も起きなかった。友人宅の生活にも慣れ始めた頃、仕事から戻ると玄関前に段ボール箱が置かれていた。宛名は友人の名前だった。友人は何も注文していないと言った。箱の上には新しい伝票が貼られ、送り主の欄には私の名前があった。友人が止める間もなく、箱の中から目覚まし時計のベルが鳴り始めた。午前2時13分だった。その時、背後の部屋からクローゼットの扉が開く音がした。反対側の窓。毎朝同じ時間の電車に乗っていた。始発駅に近いため車内は空いており、私はいつも進行方向左側の座席へ座り、向かい側の窓に映る自分の姿をぼんやり眺めていた。異変に気づいたのは雨が続いていた週の月曜日だった。向かいの窓には私と同じように座る乗客たちが映っていたが、車内にはいない女が一人混じっていた。女は私の斜め向かいに座り、黒い傘を膝の上に置いていた。長い髪が顔の半分を隠し、全身が雨に濡れているように見えた。実際の座席を見ると、そこには誰もいない。窓へ視線を戻すと、女はまだいた。途中の駅へ着き、車内が明るくなると姿は消えた。寝不足のせいだと思った。ところが、翌朝も同じ女が窓に映った。前日より一席近い場所に座っていた。電車が地下へ入り、窓が鏡のように車内を映すと、女はゆっくり顔を上げた。目があるはずの場所は紙で隠れていたが、こちらを見ていることだけは分かった。私は座席を移動した。女も窓の中で立ち上がり、私の向かいへ移った。それから毎朝、女は少しずつ近づいた。3日目には向かい側、4日目には私の隣、5日目になると、窓の中の私は女と肩を触れ合わせて座っていた。
実際の隣席には誰もいないが、腕の外側だけが水に濡れたように冷たくなった。会社へ着く頃にはワイシャツの肩に細い髪の毛が数本付着していた。乗る時間を変えた。路線も変えた。それでも雨の日には必ず女が窓に映った。満員電車でも女の周囲だけは不自然に空間ができ、窓の中では誰もその場所へ立とうとしなかった。1週間後、女は私のすぐ後ろに立っていた。窓の中の私は座っている。女は背後から私の首へ顔を寄せていた。次の駅で降りようと立ち上がった瞬間、窓の中の自分だけが座ったままだった。私が動いても反射は動かない。窓の中の私は女と並んで座り、こちらを見ていた。顔は私のものだったが、口元だけが笑っていた。電車が駅に着き、扉が開いた。私は車外へ飛び出した。ホームから車内を見ると、座っていたはずの場所には誰もいない。ただ、窓には私と女が並んで映り、電車が走り去るまでこちらを見続けていた。その日、会社で奇妙なことが起きた。社員証が反応せず、受付の記録から私の名前が消えていた。上司へ説明しようとしたが、私の顔を見ても誰かわからないと言われた。隣の席の同僚も空席だった場所に私が勝手に座っていると思ったらしい。家族へ電話してもつながらなかった。実家へ向かうと、母は玄関を開けたものの、知らない訪問者を見る顔で私を見た。家の中には私の写真が一枚も残っていなかった。卒業アルバムからも家族旅行の写真からも、私の部分だけが黒くにじんでいた。唯一洗面所の鏡には自分の姿が映った。その背後に黒い傘を持った女もいた。女は初めて顔を見せた。顔には目も鼻もなく、口だけが大きく開いていた。私は振り返らず鏡越しに見つめた。女の隣にもう一人立っていた。毎朝窓の中に映っていた私だった。そいつは濡れた手を私の肩へ置き、ゆっくり顔を近づけた。耳元で声がした。席が空いた。意識を失い、目を覚ますと朝の電車に座っていた。向かい側の窓には会社へ向かう乗客たちが映っている。車内には私の姿がない。窓の中にだけ黒い傘の女と並んで座っていた。実際の座席には若い男性が一人座り、眠そうにスマートフォンを見ている。その男性が窓を見た。私と目が合った。翌朝、私は一席分だけ彼の近くへ移動していた。洗濯機の中。転職をきっかけに古い賃貸マンションへ引っ越した。家賃は安かったが、室内はリフォームされており、駅にも近かった。唯一気になったのは、洗濯機置き場が室内になく、1階の共同ランドリーを使わなければいけないことだった。ランドリーには業務用の洗濯機が3台と乾燥機が2台並び、24時間利用できた。最初の異変は深夜に洗濯物を取りに行った時だった。洗濯機の蓋を開けると、自分の服の中に小さな白い靴下が混じっていた。
子供用だった。他の利用者のものが残っていたのだと思い、棚の上へ置いた。数日後、また同じ靴下が入っていた。洗濯前に中を確認していたため、最初から残っていたとは考えにくい。今度は捨てたが、次の洗濯では2足揃って出てきた。靴下は乾いているのに、触ると妙に冷たく、洗剤ではなく湿った土の匂いがした。管理人へ相談すると、共同ランドリーに子供の服が紛れ込むことは珍しくないと言われた。ただ、マンションに子供のいる世帯は住んでいないはずだった。その夜から洗濯機が勝手に動くようになった。午前1時を過ぎると、部屋の床へ低い振動が伝わる。1階へ降りると、一番奥の洗濯機だけが動いていた。料金表示はゼロのままで、蓋はロックされている。中には黒い水がたまり、何か白いものが回転していた。止まるまで待って蓋を開けると、子供用の肌着が入っていた。胸元に私の名字が油性ペンで書かれていた。同じ名字の家族が以前住んでいたのかと思い、管理人へ尋ねた。管理人はしばらく黙り、このマンションでは10年ほど前、1階の部屋に住んでいた母親と幼い娘が行方不明になったと話した。母親は部屋を出た記録がなく、娘の靴だけが共同ランドリーで見つかった。警察は建物を捜索したが、2人は発見されなかった。その話を聞いた日から、洗濯物の中に女性ものの服も混じるようになった。古いブラウス、泥のついたスカート、長い髪が絡まったタオル、どれも私の服と一緒に回され、取り出すたびに量が増えていった。洗濯機を使うのをやめ、近くのコインランドリーへ通うことにした。それでも深夜になると床の振動が続いた。ある晩、振動に混じって天井から水が落ちる音が聞こえた。台所へ行くと、床に小さな濡れた足跡が並んでいた。玄関からではなく、洗面所から寝室へ向かっている。足跡を追うと、ベッドの横で途切れていた。布団をめくると、子供用の白い靴下が一足置かれていた。その下に髪の毛で文字が作られていた。開けて。部屋を飛び出し、管理人を呼んだ。2人でランドリーへ降りると、一番奥の洗濯機が動いていた。内部には何も見えないほど黒い水がたまり、ガラスの内側へ小さな手が押し付けられていた。指がゆっくり動き、内側から蓋の縁を探っている。管理人が電源を切った。洗濯機は止まらなかった。振動は次第に強くなり、内部から大人の手まで現れた。子供の手を包むように重なり、2つの手がガラス越しにこちらへ向けられた。管理人は顔色を変え、逃げるように外へ出た。私は動けなかった。黒い水の中で2人分の顔が浮かび上がったからだ。母親と幼い娘だった。2人とも髪が顔へ張り付き、口を開けたまま回転している。洗濯機が止まった。蓋のロックが外れた。開けてはいけないと思ったが、
内部から自分の名前を呼ぶ声が聞こえた。子供の声ではなかった。亡くなった祖母の声だった。私は無意識に二重手をかけていた。その時、背後から管理人に引き倒され、我に返った。ランドリーを出た直後、洗濯機の蓋が開いた。大量の黒い水が床へ流れ出し、その中を白い裸足が二組、廊下の奥へ走っていった。翌日、私はマンションを出た。共同ランドリーは閉鎖され、問題の洗濯機も撤去されたと聞いた。それから3年後、結婚して別の町に住み始めた。新居には室内洗濯機があり、過去のことは妻には話していなかった。子供が生まれる予定もなかった。ある朝、洗濯を終えた妻が笑いながら小さな靴下を持ってきた。誰のものだろうと言った。白い子供用の靴下だった。胸の奥が冷たくなった。靴下には私たち夫婦の名字が書かれていた。その日の夜、洗濯機が勝手に動き始めた。扉のガラスに小さな手が一つ押し付けられていた。その隣に大人の手、さらにその隣に見覚えのある妻の手が現れた。振り返ると、寝室で眠っているはずの妻がいなかった。洗濯機の中から妻の声がした。今度は3人で出られる。自動再生。寝る前にはスマートフォンで雨音を流す習慣があった。無音では眠れず、動画サイトにある8時間ほどの環境音を再生し、画面を伏せて枕元へ置いていた。ある夜、雨音の途中に人の声が混じっていた。音量は小さく、最初は動画の広告か隣の部屋の声だと思った。耳を澄ますと、女が一定の間隔で数字を読み上げていた。1、2、3。数字は10まで続き、再び雨音だけに戻った。画面を確認したが、再生していた動画に音声が入っている様子はなく、コメント欄にも同じ指摘はなかった。翌晩も午前2時頃に女の声が聞こえた。今度は数字ではなく、部屋の中にあるものを順番に読み上げていた。机、椅子、カーテン、ベッド。最後に私の名前を呼んだ。再生を止めると声も消えた。スマートフォンの不具合だと思い別の動画を使った。それでも同じ時間になると声が入った。音楽を流してもラジオを聞いても女の声だけは音の奥から現れた。数日後、声の内容が変わった。玄関が開く。靴を脱ぐ。台所を通る。寝室へ入る。誰かの動きを実況しているようだった。私はベッドの上で聞いていたが、玄関から音はしなかった。女の声が続いた。ベッドの横に立つ。顔を覗く。息を止める。その瞬間、耳元へ冷たい空気が触れた。スマートフォンを投げ、電気をつけた。部屋には誰もいなかった。それからは夜に音を流すのをやめた。スマートフォンの電源も切り、別の部屋へ置いた。午前2時になると、電源の切れた端末から雨音が流れ始めた。
女は毎晩少しずつ先の出来事を話した。明日の朝、マグカップを落とす。昼休み、知らない番号から電話が来る。帰宅途中、黒い傘の男とすれ違う。話されたことは翌日必ず起きた。1週間後、女は私の死について話し始めた。午前2時13分、目が覚める。部屋の隅に人が立っている。電気がつかない。玄関へ走る。扉の前に女がいる。最初の夜はそこで声が途切れた。次の夜には続きが加わった。女が笑う。後ろから首をつかまれる。ベッドの下へ引きずり込まれる。私は眠らずに朝を待つようになった。ホテルへ泊まっても電源を切ったスマートフォンから声が流れた。端末を捨て新しい機種へ変えても同じだった。再生履歴には見覚えのない動画が追加されていた。真っ暗な画面でタイトルはあなたが寝た後。再生時間は毎日少しずつ長くなっていた。最後の夜、動画の長さは8時間になっていた。私は友人を部屋へ呼び、一緒に朝まで起きてみてもらうことにした。午前2時13分、スマートフォンから雨音が流れた。女の声が始まる。二人で座っている。片方は起きている。もう片方は死んでいる。私は隣の友人を見た。友人は普通に呼吸し、こちらを見返した。女は続けた。死んでいる方は自分がどちらか分かっていない。その瞬間、友人の顔から表情が消えた。首がゆっくり傾き、口の中から大量の黒い水が流れた。私は玄関へ走った。電気が消えた。女の声はこれまで聞いた未来をそのまま読み上げていた。玄関の前に立つ。扉を開ける。女がいる。後ろから首をつかまれる。私は扉を開けなかった。代わりに窓へ向かった。声が初めて止まった。予定と違う行動を取れば助かると思った。窓を開け、非常階段へ出た。下を見ると、各階の窓に人が立っていた。全員がスマートフォンを持ち、同じ雨音を聞いている。その中に私自身もいた。1階から最上階まで、すべての窓に私が立っていた。背後で女が笑った。その後の記憶はない。朝、ベッドの上で目を覚ました。友人は無事に帰ったと言っていた。スマートフォンも正常だった。再生履歴から例の動画は消えていた。助かったと思った。その夜、雨音を使わずに眠ろうとしたとき、隣の部屋から女の声が聞こえた。1、2、3。数字は10まで続いた。その後、知らない男性の名前が呼ばれた。数日後、隣人が部屋で亡くなっているのが見つかった。それから女の声は毎晩別の部屋へ移っていった。上の階、向かいの部屋、廊下の奥。人が死ぬたび、声は私の部屋へ近づいてくる。昨夜は壁のすぐ向こうで私の名前を呼んでいた。今夜はまだ何も聞こえていない。スマートフォンの画面には
再生していないはずの動画が開かれている。タイトルは変わっていた。あなたがこれを聞いている間。隣の生活音。隣の部屋は長い間空室だった。築年数の古いマンションで壁が薄く、入居者がいれば話し声や足音が聞こえてくるはずだったが、引っ越してから1年近く一度も物音を聞かなかった。異変は夜中に歯を磨いていた時に始まった。洗面所の壁の向こうから水を流す音がした。隣に誰か入居したのだと思った。ところが翌朝、管理人に会った時、隣室はまだ空いていると聞いた。配管の音だろうと考えたが、その夜も同じ時間に水が流れた。私が歯ブラシを置くと、壁の向こうでも何かを置く音がした。私が洗面所を出ると、隣でも足音が移動した。翌日から隣室の音は私の生活を真似するようになった。玄関を開ければ少し遅れて隣の扉が開く。椅子へ座れば向こうでも椅子を引く。寝室へ入れば壁の向こうでベッドがきしむ。最初は数秒遅れていた。日が経つにつれて遅れは短くなった。やがてほぼ同時に動くようになった。管理人に立ち会ってもらい隣室を確認した。中には家具も荷物もなく、熱い埃が床を覆っていた。ただし私の寝室と壁一枚で接する場所だけ床の埃が人の形に薄くなっていた。誰かが毎晩そこへ横たわっているようだった。その夜から音の順番が逆になった。私が動く前に隣から音がする。向こうで椅子を引く。数秒後、私は無意識に椅子へ座る。向こうでコップを落とす。直後、手が滑ってコップを割る。隣の音が少し先の自分の行動を知らせていた。気味が悪かったが、事故を避けるのに使えると思った。向こうで物が落ちれば手元に注意する。足音が玄関へ向かえば外出を控える。ある晩、隣室から激しい物音が聞こえた。家具を倒し、壁を殴り、床を引きずる音。その後、寝室の壁際で誰かが苦しむ声がした。声は私のものだった。最後に何か重いものが床へ落ちた。静かになった後、壁を3回叩く音がした。翌日は有給を取り、部屋から出なかった。何も起きなかった。その次の日も隣室は静かだった。未来を回避できたのだと思った。3日目の夜、壁の向こうで玄関の鍵が開いた。誰かが隣室へ入る。足音は迷わず寝室へ向かい、私のベッドと同じ位置で止まった。その直後、私の部屋の玄関も開いた。鍵はかけていた。廊下には誰もいない。寝室へ戻ると、壁の中央に細い亀裂ができていた。亀裂の隙間から隣室が見えた。暗い部屋の床に私が横たわっていた。首が不自然な方向へ曲がり、目を開けたままこちらを見ている。その背後に背の高い影が立っていた。影が死体の腕をつかみ、
壁の方へ引きずった。同時に私の背後で何かが腕をつかんだ。抵抗したが、体が壁へ引き寄せられた。亀裂の向こうにいる死んだ私とこちら側の私の手が重なった。次の瞬間、視界が暗くなった。目を覚ますと、隣の空室にいた。床には熱い埃が積もり、壁際だけが人の形に薄くなっている。壁の向こうから生活音が聞こえた。玄関が開く。靴を脱ぐ。台所へ入る。私の部屋で誰かが暮らし始めていた。壁を叩いた。向こうの人間が動きを止めた。助けを求めようとしたが、声が出なかった。代わりに、相手が動くたび、私の体も同じ動きをした。壁の向こうへ移ったのは私ではなかった。私の部屋にいる者が私の生活を奪ったのだと分かった。それからどれだけ時間が経ったのかわからない。新しい住人は毎晩同じ時間に歯を磨く。私も壁の向こうで水を流す。住人が椅子へ座れば私も床に座る。住人が眠れば壁際に横たわる。最近その住人は隣の生活音を気にし始めた。昨日管理人を呼んで空室を確認していた。管理人は埃の上に残った人の形を見ても何もないと言った。二人が帰った後、私は壁を3回叩いた。今夜、住人はまだ眠っていない。壁のすぐ向こうでこの話を聞いている。先ほどから何度もこちらへ耳を当てている。もう少し近づけば亀裂から顔が見える。その時は今度こそ外へ出られる。